狐とぶどう。昔々、ある山のふもとに、一匹の狐が住んでいました。その狐はいつも腹を空かせていて、食べ物を探して歩き回っていました。ある日、狐は山道を歩いていると、遠くにぶどう畑が見えました。ぶどうはたわわに実り、紫色に輝いていました。狐はあのぶどうを食べたい、と思い、急いでぶどう畑に向かいました。しかし、ぶどう畑には高いしがらみが張り巡らされていて、狐は中に入ることができません。狐は何度もジャンプしてみましたが、ぶどうに届きません。何度も飛び跳ねましたが、結局ぶどうを取ることはできませんでした。疲れ果てた狐は、最後に諦めてこう言いました。あのぶどうはきっと酸っぱいに違いない。食べなくてもいいや。そして、狐はぶどう畑を後にし、また食べ物を探しに山の中へと帰っていきました。それから数日後、狐は別の場所で美味しそうなリンゴを見つけました。リンゴは低い木になっていて、狐は簡単に手を伸ばして取ることができました。狐はリンゴを食べながら、ぶどうのことを思い出しました。あの時、ぶどうを取れなくて悔しかったけど、今はこのリンゴがあって幸せだな。狐は、手の届かないものばかりを追い求めるのではなく、身近にある幸せに気づくことの大切さを学びました。それから狐は、毎日を楽しく過ごし、食べ物に困ることなく暮らしました。